残業しなければ仕事が終わらない社員は会社のお荷物。仕事の遅い老害はクビよ。年下の女性部長は社長からヘッドハンティングされたと自慢をして、俺たち社員を日頃から無能で役立たずだと見下していた。さらに社内改革と称して現実的でない指示を出し、社内を引っかき回した挙句に定年前の俺に目をつけて仕事の罪をなすりつけてくる。いくら部長がやり手でキャリアがあるからといって俺を操り人形のように振り回して、その上首を言い渡すなんて許されるはずもないだろう。老害だなんてあんまりです。さっきから聞いていれば部長は私を年寄り扱いしていますが、私は十分この会社の役に立っているはずです。あなたが役に立っているなんて思い上がりもいいところね。あなたの仕事なんて誰にでもできるのよ。偉そうにしているけど、どうせもうすぐ定年なんだし、引き際も肝心じゃないかしら。部長はどうしても俺をクビにしたいようで、役立たずの老人と決めつけてくる。ここまで見下されては俺も我慢の限界だ。もうこの会社に未練はない。そうですか。そこまでおっしゃるなら私は退職させていただきます。もうどうなろうが知りませんよ。偉そうに。あなたは何の役にも立たないの。早く消えなさいよ。高笑いを響かせる部長を背にオフィスから立ち去る。俺の仕事を誰にでもできるとバカにしたこと、後悔させてやる。胸に熱い復讐の炎を燃やしながら。俺の名前は遠山仁志。長年大手商社に勤務し、現在58歳。さまざまな経験を経て、今は本社の営業部で働いている。先日、営業部長が定年退職をして、新しい部長が着任した。私は大手コンサルティング会社からヘッドハンティングされてこの会社に来ました。コンサル業をしているとヘッドハンティングなど珍しいことではありません。新任の安倍部長は40代くらいと思われる女性で、派手なメイクにパンツスーツを着こなし、その挨拶もある意味堂々たるものだった。私が来たからには皆さんご安心ください。大手コンサルティング会社での経験を生かして営業部の仕事にとどまらず、そこから社内の経営戦略、さまざまな問題解決にも取り組んでいきます。社員たちを圧倒したのは安倍部長のいかにもやり手といった外見だけではなく、その話の内容もで、着任したばかりだというのに素晴らしすぎる目標を掲げた。私はコンサル業で独立も考えていましたが、こちらの社長からぜひにと直接スカウトされまして、私の仕事ぶりが評価されたということでしょう。この会社でも必ずや業績を上げ、働きやすい職場にしていきます。饒舌な新部長の登場に営業部は騒然となった。ずいぶん自信があるようだが、本当に問題解決なんてしてくれるのか？なんでも安倍部長は有名大学を卒業して英語も堪能、海外企業と取引もしていたらしいぞ。凄腕のようだし、お手並みを拝見しようじゃないか。誰もが嘘か本当かわからない噂話をして引きも切らない。みんなが言うように安倍部長の言っていることは何から何まで素晴らしいのだが、どうにも現実離れしていてしっくりこなかった。まるでどこかの政治家の演説のようでうさんくさいのだ。その日以来、俺たち営業部員はほんの少しの期待とこれからどうなるのだろうという
大きな不安を抱えて毎日を過ごすことになった。そして安倍部長の着任から1週間ほど過ぎた。これからは今までの私の経験を生かし、営業部での仕事をまずは見直して、より収益が出るように取り組んでいきます。業績が上がらなければ会社として意味がありません。それには皆さんの協力が必要です。朝礼で営業部員たちを集めると、安倍部長は社員たちの不安をよそに業務改革を進めると言い放った。安倍部長の自信に満ちて有無を言わせないような言動から、一体何が始まるのかと営業部は戦々恐々とし始める。しかし安倍部長は、そんな俺たちのことなどお構いなしだ。まずはコストカットよ。打ち合わせ等は最小限にして、メールやオンライン上で完結させること。出張は必ず私に事前に書類で申請してください。私はあなたたちに無理な仕事はさせません。安倍部長は宣言通り、次々と仕事の見直しを進めてきたが、それは机上の空論というべきものばかりで、実際は不可能なことが多かった。メールやオンラインで済ませることができる打ち合わせもあるが、やはりそれが全てではない。出張でも何でも、毎回安倍部長に事前に申請しろと言われても、結局ほとんど許可が下りずに無駄足を踏む。急に顧客の担当やチームの変更、取扱業者なども見直しを言い渡され、仕事の均一化、さらなるコストカットを図るという。担当者を変えてもらっては困るというクライアントもいるし、社員たちも急な変更で引き継ぎや事務処理などに追われて仕事が増えた。安倍部長はこの会社に来たばかりなのだから、もう少し状況を把握してから始めるべきだったのに、それを何の確認もせずに行ってしまったのだ。安倍部長のやろうとすることは、現場で働く社員たちには理解に苦しむものが多く、仕事も遅れがちになっていったが、面と向かって文句を言えるはずもなく、俺たちは戸惑うばかりだった。あなたたちが仕事ができない役立たずだから、この私がわざわざこの営業部に招かれたのよ。わかっているでしょうね。まったく、意識の低い社員ばかりで疲れるわ。社員たちの気持ちなど推し量るつもりのない安倍部長は、言葉にも日に日に遠慮がなくなり、その一つ一つが攻撃とも言えるものに変わっていった。一方的な指示を出し、その上乱暴なことを言われては、どうにもやりきれず、社員たちの気持ちは離れていってしまう。以前の部長は曲がったことが嫌いで厳しい一面もあったが、面倒見がいい人だった。何かと相談にも乗ってくれて、仕事もスムーズに進んでいたので、余計にこの状況は社員たちには受け入れがたい。最近は安倍部長が席を外すと、みんなほっとしたように顔を見合わせて息をつく。それが日常となってしまって、すっかり営業部の雰囲気は変わってしまった。このところ仕事が遅れがちね。ビジネスにおいては合理化、無駄を省いてこそ、いい仕事ができて業績も上がるというものよ。いくら無能でも、この私の指示通りに仕事を進めていけば間違いないのよ。安倍部長は社員たちの苦しい状況などを全く理解せずに、うまくいかないのは俺たちの責任だと言わんばかりに暴言を吐いた。しかも安倍部長の指示通りにしていると、社内だけの問題ではなく、当然取引先にも迷惑がかかることが増えていった。安倍部長、先日許可が下りなかった出張のことですが、ある日、俺は意を決して
安倍部長のデスクに近づいた。クライアントから現場確認をしてほしいと言われているのだが、先週出張の許可を突っぱねられ、俺は困り果てていた。遠山さん、またその話？無駄な出張は控えなさいと言っているはずよ。何度も言わせないで。困った人ね。俺の顔を見た途端に表情を曇らせた安倍部長は、やはり俺の言うことをピシャリと否定してきた。いえ、この出張は無駄ではありません。今までは必ず我が社の社員が現場に出向いていたんです。業者任せにして何かあったらどうするおつもりですか？現場にしっかりと連絡を入れておけば済むことでしょ？役立たずのくせに経費を使うことばかり考えるのはやめなさい。待ってください。いくら連絡をしておいても、実際この目で見届けなければ、現場でヒヤリとすることもあります。やはり現地へ行かせてください。俺は何度もこの現場に行き、立ち会いの必要さを身をもって知っている。やはり現場任せにはできない。仕事ができない人ほど口が減らないものね。とにかく無駄なことに許可は出せないのよ。早く仕事に戻りなさい。俺は再三食い下がったが、安倍部長は俺の話など聞く耳を持たず、結局出張の許可は下りなかった。そして数日後、一本の電話が入った。大変です。積み荷が崩れて小麦が台無しに。申し訳ありません。搬入後に確認はしたのですが、すぐに来てください。先月、北米で買い付けた小麦を倉庫に保管していたが、積み込んだのは配送業者で、詳細はよくわからない。電話の向こうで倉庫の業者が必死に謝罪する様子から大事であろうと予想される。実際は注文者である我が社の社員も船からの荷下ろし、商品確認、そして倉庫への搬入に立ち会うはずだったが、安倍部長から出張の許可が下りずにそれができなかった。俺は取り急ぎ倉庫に向かい現場を確認するが、積み荷が崩れ落ちて袋が破け、中身が出てしまい、倉庫の中は大惨事だ。これでは倉庫にあるほとんどの小麦が商品として使い物にならないだろう。その上、昨今のひどい気象状況で今年は小麦の出来が良くないとは聞いていたが、見れば去年よりかなり質が落ちている。どちらにせよ納品するにはクライアントに確認が必要で、このまま引き渡すわけにもいかない。至急クライアントに連絡を入れ、小麦を納品日に届けられないことを謝罪する。こんなアクシデントは俺がこの仕事を担当して初めてで、どうしてこんなことになったのかよくわからず、しどろもどろで話をした。クライアント側も困惑しているがどうしようもなく、俺は何度も電話の向こうの担当者に謝罪をするが、申し訳ない思いでいっぱいだ。それでも一つ考えられるのは、先日安倍部長に業者の見直しを迫られ、コストの安い配送業者に変更したことだ。業者側も初めての仕事で作業に要領を得なかったのかもしれない。やはり現場に立ち会い細かく確認していれば、少なくとも事故は防げたのではないかと悔やまれる。遠山さん、あなた勝手に出張に出かけたそうね。どういうこと？どうもこうも、北米から買い付けた小麦が荷崩れして台無しです。倉庫内のほとんどの小麦は使い物にならないでしょう。クライアントには連絡を入れましたが、迷惑をかけることになってしまいました。俺が会社に戻ると、安倍部長はこの後に及んでまだ出張を咎めてきた。元はといえば、安い配送業者へ変更を指示し、
その上現場に行かせなかった安倍部長の責任は大きいはずだ。どうして荷崩れなんか信じられないわ。遠山さん、現場確認はしたんでしょうね。俺は平然と嘘吹く安倍部長の言葉に耳を疑った。何を言っているんですか。出張が認められなくて現場には行けませんでした。私が言っていればこんなことには。現場で商品を確認してほしいとクライアントからも頼まれていたんです。どうしたというんだ。何を騒いでいる。そこへ通りかかった社長が騒ぎに気づき近づいてきた。遠山さんが現場確認を怠り、北米から買い付けた小麦が台無しに。まったくベテランなのにどういうことやら。取引先に顔が立たないので困り果てているところです。そんな、私は。俺には不可抗力なことだったというのに、安倍部長はさっきからこの責任を俺に押し付けようとしている。よく聞きなさい。仕事のミスというものは誰か一人の責任ではない。それよりもこれから同じ過ちを繰り返さないことが重要だ。私が言えることはそれだけだよ。社長は静かにそう言うと部屋を出て行った。遠山さん、分かったでしょうね。これからは気をつけてもらわないと。まったく、出来の悪い部下を持つと苦労するわ。社長は誰のせいでもないと言ってくれたというのに、この人は何も分かってはいないのだろうか。勝ち誇ったように俺をたしなめる安倍部長を前に唖然とするしかなかったが、社員たちはこの騒ぎの一部始終を見ていたはずだ。事の顛末を知っている社員たちは誰もが黙り込み、空気が張り詰める。この頃には安倍部長に対する不信感は誰もが拭いきれないものになっていたと思う。それから1ヶ月ほど過ぎた。遠山さん、ちょっと来てくれる？ある朝、安倍部長が俺を呼びつけた。安倍部長は相変わらずで、営業部では部長の顔色を伺いながら、黙々と仕事をするしかなく、雰囲気も重苦しい。今日も冷ややかな表情の安倍部長は、どうせまた何かしら俺にイチャモンでもつけるのだろう。俺は仕方なく安倍部長のデスクまで行った。これを見せてもらったけど、営業部で遠山さんだけが特に残業時間が多いのはどういうことかしら。そう言って安倍部長が開いてみせたパソコン上の俺の残業時間は営業部の中でも突出していた。それは私が抱えている仕事のせいなんです。どうしても忙しくて。言い訳は結構よ。仕事が忙しいのはみんな一緒なの。私が仕事の均一化をしたはずなのに、あなただけ残業が多いのは無能でバカな立派な証拠じゃない？本当に仕事がどうしても終わらないんです。私は他の人より多くの仕事を抱えています。定年前の老人が他の人たちより仕事が多いはずないでしょ。とにかく残業が多すぎるわ。あなたのミスで会社に迷惑をかけて、その上仕事が遅くて残業ばかりだなんて、いい年をして恥を知りなさい。俺はどうにか事情を分かってもらいたくて説明しようとしても、安倍部長は一方的に喋り続けるだけだ。そして無能だのバカだのとあからさまに見下した言葉を当然のように使ってくる。聞いてください。私は以前からやっている仕事があるのです。それは、私は忙しいんだから役立たずの言い訳を聞く時間はないのよ。とにかくあなたの仕事は無駄が多すぎるわ。そんな人に払うお金はうちの会社にはないの。頭の固いお年寄りでもそれくらいわかるでしょ。安倍部長は俺の言葉を遮ると真っ
赤な口紅を塗った口元を緩ませ、にやりと笑う。俺の話などもう聞く気はないようだし、俺の困っている顔を見て、まるで楽しんでいるかのようだ。もちろん改善できればしたいのですが。もう結構よ。残業しなければ仕事が終わらない社員は会社のお荷物なの。仕事の遅い老害はクビよ。安倍部長は今度は声を荒げて俺に首を言い渡してきた。俺の仕事の事情など鼻から理解する気もないのだろうが、このまま言いなりになってクビにされてはたまらない。待ってください。老害だなんてあんまりです。さっきから聞いていれば、安倍部長は私を年寄り扱いしていますが、私はまだ十分この会社の役に立っているはずです。あなたが役に立っているなんて思い上がりもいいところね。偉そうにしているけど、どうせもうすぐ定年なんだし、引き際も肝心じゃないかしら。引き際って、私はまだ定年まで2年もあるんですよ。それに私が今会社を辞めたら、誰が私の仕事をするんですか。そういうのを老害って言うのよ。仕事もできない老人にいつまでも居座られて迷惑なの。あなたの仕事なんて誰でもできるんだから、余計な心配しないでさっさと会社を辞めなさい。俺は安倍部長のあまりの暴言に愕然とした。俺の仕事が誰にでもできるだなんてあんまりだ。いくら上司とはいえ、着任して数ヶ月の安倍部長にここまで見下されたくはない。俺は安倍部長がこの会社に来るずっと以前から、そう30年以上も働いてきたのだ。安倍部長が営業部に来て以来、いいように振り回され、俺たちはひどい目に遭ってきたが、文句も言わずに働いてきた。そしてこれまで長い間、俺が会社に貢献してきたことはまるでなかったかのように、役立たずの老人と罵られ、我慢も限界だ。俺の存在を老害だと言ってクビにするというなら、勝手にすればいい。そうですか。そこまでおっしゃるなら、もうどうなろうが知りませんよ。私は退職させていただきます。俺は営業部の部屋を立ち去ろうとした。安倍部長、待ってください。遠山さんがクビだなんて納得できません。そうですよ。遠山さんのクビを取り消してください。こんなことあまりにも横暴です。背後から同僚たちの声が聞こえてきた。振り返ってみると、今まで黙って俺と安倍部長の話を聞いていた同僚たちが安倍部長の周りに集まっていた。抗議の声を上げた同僚たちは、しんとした営業部の部屋でみんな一様に唇をかみしめ、思い詰めたような表情で立ち尽くしている。今まで安倍部長に振り回されてきたのは同僚たちも同じことで、黙ってはいられなかったのだろう。安倍部長も突然のことに呆然として黙り込んでいる。いつもおとなしく言うことを聞いていた社員たちが自分に抗議してくるとは考えもしなかったはずだ。安倍部長、なんとか言ってください。遠山さんのような優秀な人がいきなりクビだなんて、そんなこと許されるんですか？黙りなさい。私は社長のお墨付きでこの会社に来たのよ。私に逆らうならあなたたちをクビにするのも簡単よ。それでも構わないの？同僚の声に安倍部長はハッとして我に返り、部屋中に響き渡る大声で同僚たちを怒鳴りつけた。同僚たちはうつむき、自分のデスクに戻っていくが仕方のないことだ。安倍部長に抗議してくれた同僚たちの温かい気持ちが嬉しくて、俺は未練がましい気持ちにもなったが、
これ以上みんなに迷惑はかけられない。長く勤めたこの会社とも、もうここまでだときっぱり気持ちを切り替える時だ。俺には仲間がいると同僚たちが思い起こさせてくれた。それだけでもう十分だ。安倍部長、もうやめてください。退職すると私はもう決めています。営業部の皆さんには関係のないことです。偉そうに。あなたがさっさと辞めれば済むことなのよ。役立たずのご老人にはもう居場所はないわ。本当に私はこの会社を辞めていいんですね。まったく、この年寄りはしつこいわね。あなたは何の役にも立たないの。早く消えなさいよ。最後まで安倍部長が俺のことを役立たずの老人だと嘲笑ったことを俺は忘れない。勝ち誇ったように高笑いをする安倍部長を尻目に、俺は営業部を後にした。その翌日、俺はのんびりとした朝を過ごしていた。昨日までならばすでに出社をしているような時間なのだが、今日はその必要もない。まだリタイアするつもりはないが、しばらくはのんびりして安倍部長から受けたストレスを発散させようじゃないかと考えていた。ところが、その考えをぶち壊すように朝早くから携帯が鳴り響いた。ふと見ると安倍部長からの電話だった。大変よ、世界中の、それこそ50カ国近い国からクレームの電話が入っているわ。遠山さん、あなたが担当なんでしょ。早く対応しなさい。電話の向こうの安倍部長はあからさまに焦っている様子で、俺にとんでもないことをまくし立ててきた。俺は通話ボタンを押したことを後悔したが、もう遅い。一体何を言い出すんですか？私はもう何もできませんよ。あなたが私をクビにしたんでしょ？忘れたんですか？安倍部長は営業部から電話をかけているらしく、携帯の向こうでけたたましく電話の音が鳴り響いているが、きっとクレームの電話に違いない。いいからすぐに会社に来るのよ。もう電話が鳴りっぱなしでどうしようもないの。どうにかしなさい。安倍部長はものすごい勢いで俺を怒鳴りつけるが、それも退職した俺にはもう関係のないことだ。俺はあの会社でかつては長く海外に赴任していた。世界中の海外支社に勤務して、英語、中国語、フランス語、ロシア語、スペイン語など主要な言語は当然として、その他さまざまな国の言語を身につけた。当時は子供たちもまだ小さくて、海外に連れて回るのは大変なことだった。家族には負担をかけたと思っていたが、今となっては子供たちも世界各国の言葉が身につき、いいこともあったと思っている。海外赴任を経て、俺が日本に戻った時にも、ネイティブな世界中の言語を話せることが買われて、現在の営業部に配属され、主に海外のクライアントを担当していた。そうするうちに、海外クライアントからのクレーム対応の仕事も引き受けることになり、他に俺ほど語学に堪能な社員もいないので、未だにその仕事を続けている。この仕事は各国時差もある上にクレームの量も膨大で、世界50カ国のクライアントとのやり取りは深夜にまで及んでしまうことも多い。だから俺の残業時間は誰よりも多かったのだが、安倍部長はそんな事情など何一つ把握していないのだ。このことは営業部の社員たちもみんな知っていることだが、安倍部長は着任当初からみんなに距離を置かれていて、知る由もなかったのだろう。
今すぐ会社に来てクレームに対応しなさい。あなたが担当なんだから早く。安倍部長は電話の向こうでずっとどうしようもないことを叫び続けている。よくそんなことが言えますね。俺は役立たずの老人のはずですよ。会社のお荷物だからさっさと消えろと言ったのはあなたでしょう。ガタガタ言わないで会社に来てクレーム対応しなさい。これは部長命令よ。俺をクビにしたのは安倍部長自身だというのに、会社に来いだの、部長命令だの、この人はなんと馬鹿げたことを言うのだろう。これが人に物を頼む態度とは思えない。安倍部長はこうしていつでも偉そうに人に命令していればどうにかなるとでも思っているのだろうか。会社をクビになった俺にはもう関係のないことです。あとは優秀なあなたにお任せします。もう電話を切りますよ。待ちなさい。私は何も知らなくて。携帯の向こうで何やら安倍部長は騒いでいるが、俺は構わず通話を終わらせた。その後も再三安倍部長から電話があったが、俺は着信拒否にして無視していた。もう金輪際安倍部長と関わることもないだろう。遠山、安倍部長のその後の話聞きたいだろう。たっぷり聞かせてやるよ。後日、俺は退職した会社の元同僚と飲みに行き、安倍部長のその後の話を聞いた。俺が退職した後、安倍部長がクレーム対応の仕事をしていたそうだが、散々右往左往した挙句に結局解決などできず大騒ぎになり、その事態は社長も知るところとなったそうだ。安倍部長は偉そうなことを言っていたが、片言の英語が話せるくらいで全く役に立たないんだ。あの慌てた顔をお前に見せたかったよ。元同僚もかなり思うことがあるようで、勢いよく俺に喋り続ける。世界中のクレーム対応ができるのは俺しかいないのに、安倍部長が勝手にクビにしたことを社長に厳しく叱責され、その後はまるで借りてきた猫のようにおとなしくしていたそうだ。さらに緊急役員会議が開かれ、安倍部長の今までの部下に対する横暴な態度は会社の規定にそぐわないとされ、離島にあるグループの子会社の出張所に左遷が決定。結局、プライドの高い安倍部長は離島への左遷が我慢できずに自主退職をして、今は行方知れずだそうだ。あの穏やかそうな社長がこれだけ厳しい人事を言い渡したのだから、よほど腹に据えかねたのだろう。それとも自分がヘッドハンティングしてきた安倍部長だからこそ、社長は厳しい対応をしたのだろうか。ちなみにその社長自身も監督責任を取って役員報酬を自ら大幅カットしたらしい。俺たちも安倍部長にはひどい目に遭わされたし、これは彼女の自業自得ってものだよな。同僚はそう言って笑っていたが、俺も同感だと言っておいた。そしてその後の俺は、かねてから俺の高い語学力を評価していたライバル会社から退職後すぐにヘッドハンティングされて再就職が決まった。いくら忙しくても俺はこの語学力を生かして現場で仕事をするのが生きがいでもある。管理職になると現場の仕事から遠ざかってしまうのが嫌で、以前から昇進話もすべて断ってきた。俺はまだまだ働きたいし、老人扱いはごめんだ。現在はライバル会社でも営業部に配属になり、また世界中を飛び回り、忙しい日々を送っている。